日も千葉モノレールをご利用くださいましてありがとうございます。次は三和台です。お出口は左側です。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。